小さなことからコツコツと積み上げていきましょう。の主人公はあなたです。人生の点と点は後から必ずつながる。心ちぎれ辛い時も背中を押す手が何度もつないでくれるよ。一期一会、どんな出会いも大事にしましょう。とりあえず前に進みましょう。進めばきっと何かが変わる。たまに止まっても OK。 Let's go。 大切な自分を忘れちゃって求めていることを素直に言えないんだ。確率があの 1% のものでも450回実施すると 99% 成功します。ぜひ続けていることがあれば諦めず続けてください。皆さんの好きなことは何ですか？好きを極めると好きこそものの上手なれというほどに、極まるととてもいいことがありますよ。先生もその一人です。皆さんも極めましょう。これからいろいろなことがあると思いますけれども、その中でも何か楽しさを見つけて、自分の人生を楽しく作っていってください。御用を開く。一つのことを突き詰めれば、葉っぱがたくさん開いていくように、次のことにもつながっていくという禅の創始者の言葉です。ストレスというものはマイナスに捉えられがちですが、ストレスが一切ない人生はとってもつまらないと思います。これから悲しいこととか辛いこととか嫌なこととか不安に思うことがあると思いますが、そういった経験が皆さんの人生に深みをもたらしてくれると思います。これからもストレスを力に頑張っていってもらえたらと思います。応援しております。笑う方には福来たる。いつも笑顔で。何事も前向きに、どうせやるなら、前向きに取り組んだ方が結果も良いものが出るでしょう。皆さん応援してます。頑張ってください。
努力は必ず報われる。今まで、頑張ってきた自分を信じて、ぜひ前向きに頑張ってください。きっとどっかに私は神様がいて、頑張ってる人には必ず神様がご褒美をくれると思ってます。自信を持ってこれからも頑張ってください。Be yourself、自分らしく、Trust yourself、自分を信じて、これからも自分らしく自分の道を突き進んでいってください。よく寝てよく食べよう。物語はここから始まるのだ。はい、息を吸って吐く。それが生きる道。世界を描き換えよう。これからも頑張ってください。バイバイ。菊池校長先生、サインお願いします。はい、今書いたのはアランというフランスの哲学者の言葉です。笑う角には福来たり、楽しいから笑うのではなく笑うから楽しいのだ。行動することの大切さを教えてくれる言葉です。皆さんにはこれからの人生いろんなことがあると思います。その時にこの言葉を思い出してもらいたいなと思います。皆さんの人生に幸多かれ送る言葉といたします。